多分、あの会社の創業者の人逃げ切れるんですよ。立ち逃げなんですよね。高い給料くれるんだから、除草剤撒けって言われたら、それは撒きますよと。なんとかモーターのようなブラック企業がなくならないのはなぜでしょうか。また何千人も社員がいるのから属性を見過ごしてたのかもしれません。ブラック企業だけども法律に触れてないし、多分、あの会社の創業者の人逃げ切れるんですよ。結局、上場企業でもないので、今まで儲かってたものを損害賠償で支払えという判決をどこかからもらうというのも多分ないので、多分、立ち逃げなんですよね。で、まあ、今までのようにボロ儲けはできないけど、今までやった、その儲けた分というのは何の問題もなく資産として保全されるので、なのでやったもん勝ちっていうのが日本の状況なので、アメリカの場合ってそういうのがよろしくないよねっていうのがあって、懲罰的賠償っていう仕組みがあるんですよ。例えばまあ、仮の話ですよ。仮に街路樹にその除草剤をまいて見えやすくした方が売り上げが上がるよねっていうのをやりました。で、除草剤がまくのは良くないよね。なので、じゃあその街路樹を、まあその損壊したというので、損壊賠償をいくらっていうと、多分数十万円なんですよ。で、じゃあ数十万円払って終わりなんで、それだったら除草剤まいた方が得だよねっていうことになっちゃうんですよね。で、アメリカの場合だと、その懲罰的賠償っていう仕組みがあって、要は悪いことをしてボロ儲けをしたんだったら、その悪いことに対して、悪いって思うぐらいの金額取ろうぜって話なんですよ。要はその本来であればその植物を枯らせたというのは10万円なんだけど、でも10万円毎回払ってもいいじゃんっていうめちゃくちゃ儲かってる会社だったらやったもん勝ちになるから、1000億円払えってなったら困るでしょ。じゃあ困るだけの金額で1000億円払えやっていう、どれぐらい困るかっていう、その会社がお金を持ってるんだったら賠償金はもっとでかくするぞっていうのが、アメリカの懲罰的賠償っていう考え方なんですよ。なので、エリン・ブロコビッチっていう、ジョディ・フォスターじゃねえや、PT ウーマンの、役者さんがやってる、映画があるんですけど、化学系のアメリカの会社が、川に、化学薬品ばらまいてたんですよね。で、ちゃんと処理するより、ばらまいた方がコスト安いよね、っていうので、わかってたんだけど、ばらまき続けたんですよ。で、エリン・ブロコビッチさんが訴えて、で、もう対処しないんだったら、お前らの会社の全世界の売り上げの1週間分かなんかを払えっていうので、結果としてあれ、70億円だっけ？ 100 億円だっけ？なんか、それぐらいの額取ったんですよね。ジュリアルバスですね。っていうので、割とすげえ額の金を取るっていうのがあって、その結果、やっぱりそういう悪いことするの良くないよねっていうので、割とアメリカの会社っていうのはきちんと対応するっていうのをやるようになったっていうのがあるんですよね。なので、よくバカ話で、コーヒーが熱いというので、訴えて、で、あれも確か数億円かな？もらったんですよね、マクドナルドから。要は、マクドナルドをコーヒーが熱いっていうので訴えて、数億円取ったやつがいるっていうので、割とその日本、アメリカの訴訟社会が良くないよねという例として出されるんですけど、僕、その例は間違ってると思っていて、マクドナルドは通常よりもコーヒーの温度を高くしていたんですよ。で、その結果、やけどをする人というのがいて、で、後遺症になる人もいますっていうのの報告書も上がっていたんです。でも、温度を高くし続けた方が売り上げが上がるよねというのがあって、高い温度が良くないという報告書があるにもかかわらず無視をしていたんですよ。結果として、やけどした人が出てきたので、全世界の売り上げの一過分を払えっていう判決が受けて、結果として、マクドナルドはコーヒーの温度を下げたんですよ。90度かな？っていうのもあって、あれはコーヒーが熱いから訴えたっていうアメリカの訴訟社会良くないよねっていうふうに取られてるんですけど、僕は怪我をするのが分かっているにもかかわらず、金のために高い温度を維持しているというのは、その5万円、10万円取っても解決しないから、数億円払えっていう判決を出すことによって、アメリカのマクドナルドの行動を変えるという意味で、懲罰的賠償が役に立った例だと思ってるんですよ。なので、同じ裁判でも世の中の人って受け取り方が逆なんですよ。で、僕はその懲罰的賠償な結果、今後やけどする人がいなくなったというので、懲罰的賠償が正しいと思ってるんですよ。マクドナルドの例を出すときに。
も割と日本の人って、その、懲罰的賠償で、なんかコーヒー熱いぐらいで数億円って良くないよねっていう風な、懲罰的賠償システムが良くない例として、マクドナルドの件を出すんですよ。だからなんか、同じその件を扱うにしても、その物事の捉え方っていうのが全然違うっていう話なので、次だよねっていうね。僕は慶応義塾大学薬学部出身の職です。先日、車取引のビッグモーターが保険金、水増し請求の件で大炎上しました。報道や告発によると、会社の幹部から店長に対して殺すぞなどのパワハララインや、全国の店長が街路樹に除草剤を撒いて枯らしたり散々でした。そして社長も副社長も新社長も白を切る結末。日本では内部告発や企業のブラック体質があっても、なぜすぐ世間に出回らないのでしょうか。まあ、芸能事務所と一緒で、刑事とかよりも、その会社が仕事をくれるんだったら、その会社をそのまま温存させた方が得だよねって話だと思ってね。で、その山下達郎さんが、確かジャニーズ事務所についても書いてたと思うんですけど、まあその、ジャニーさんというすごく優秀な人が、ジャニーズ事務所の中でタレントを育てて、で、それに音楽を提供してきて、で、感動してたファンもいるよね。それでいいじゃんっていう。まあデヴィ夫人も同じような感じだと思うんですけど、で、その、良いことを社会に対してやった部分はあるのですが、でも未成年に手を出すのはまずいよねという、核の部分があるのであれば、それはそれで裁かなければいけないよねっていうのが、割とその正義と利益っていうので別々のことだよねっていうふうに考えるのが、他の国だと多いんですよ。で、中国とか日本とかの人治主義の場合は、その利益があるんだったら正義は後回しでもいいよね。で、多分ビッグモーターで働いてた人っていうのも、その、まあ、高い給料くれるんだから、除草剤撒けって言われたら、それは撒きますよと。で、本来であれば除草剤撒くのは違法行為で良くないことだよね。なので、その、いくら給料もらってでもやっちゃダメだよね、なんですけど、まあ、今の自分の役職とポジションと給料が維持されるんだったら、除草剤ばらまくぐらい別にいいんじゃねっていうふうに考えるっていうのが、日本の人の多くの人の考え方なのかなと思います。まあでも、信用できない人を信用するっていうのをやると、やっぱり信用できないことになるよねって、すごく当たり前の結果になったなっていう感じがしますね。はい。僕は基本的には人を信じるんですよね。で、騙されたら、そいつは二度と信じない。なので、まあその、2チャンネル、5チャンネルで取られたっていうのもあるので、乗っ取りに関わった人は僕は一切信用しませんと。で、あと分かりやすい例でいくと、ライバーっていう会社があって、で、それの社長さんが元々生主で割と知り合いだったんですよ。で、まあ、仕事もしてたりしたんですけど、うちの会社が訴えられたんですよね。なので、お前んとかも二度と信用しないぞって言って、まあ、伝わりもあるし、会話もするんですけど、仕事をすることは一切ないよっていう話はしてるんですよ。なので、その、結局、その、何らかの、その、まあ、ビジネス的に関わるとしても、裏切るやつっていうのが分かってると、その人は状況によってもう一回裏切るんですよ。その金のために裏切ってもいいよねっていう人と、いくら金が積まれても裏切らないよねっていう人でいくと、金のために裏切る人って、まあずっと成功し続けたら裏切らないかもしれないですけど、まあ人生とかビジネスってうまくいかないタイミングって必ずあるので、そうするとまた裏切られるんですよ。なのでその裏切るという選択肢を持ってるやつっていうのは、身内に置いておくといつか裏切るかもしれないので、身内には置かない方が良い。もちろん悪気がなくて裏切ったっていうのもあると思うんですけど、ただ、手段として裏切るを持ってる人っていうのがいると、この人は裏切るかもしれないっていうところで、毎回その判断をしなきゃいけないんですよ。でも、それよりも、こいつは裏切らないよねっていうところで、チームを作った方が、裏切りかどうかの判断コストがかかんないので、なので、裏切る人はもう裏切り続けるので、僕は信用しないっていうのを見てます。もちろん一回裏切ったから、ここで入れ替えました。二度と裏切りませんっていう人もいると思うんですよ。多分ね、その割合ね、1% 以下なんですよ。いや、裏切った人が心を入れ替えて裏切りませんって言うけど、また裏切るっていう可能性が高いので、もう一回でも裏切った人は信用しませんっていうのは僕公言してるんですよ。で、これなんで公言してるかっていうと、僕が今関わってる人の中でも、裏切り属性持ってる人がいるかもしれないんですよ。要はその、ワンチャン裏切ってもいいぜと思ってるっていう人でも、要は、ひろゆき裏切っても、またあの人は許してくれるってなると、裏切ってもいいやってなるじゃないですか。なので、裏切ったやつは僕はずっと信用しませんよっていうのを公言してるのは、裏切り属性がある、死んだ魚の目をしてるデブの性格の悪い人に対して言ってるんですよ。かけてもいいですけど、チャンネル。登録した方がいいです。